新刊家康の選択小牧長久手大絶賛予約中鈴木喜一郎作家ラジオ。今日のテーマは男と女の会話はすれ違ってるんじゃねえよ。今日はマシュマロに、マシュマロじゃねえ。今日はお便りボックスに寄せられた質問です。ラジオネーム、推しは喜一郎さんからです。押していただいてありがとうございます。私の彼はほぼ毎日メールを送ってきます。内容はその日にあった出来事なんですが、それが超短文なんです。おお、なるほどね。今日は丸々した。今日は丸々ということがあったなど、だいたい2行ぐらいです。なのでこちらはその行間を読まなければなりません。なんか雑な男だよな。まあいいや。連絡くれるのは嬉しいのだけど、もう少し何かないのかなとも思ってたりします。男の人って大体こんなもんでしょうか。いや、どうだろうな。女の私からするとメールや LINE や電話で日々心のコミュニケーションを取りたいんですよね。だよな。彼に愛情がないわけではないらしく、デートしていて日が暮れてくるといきなりキスしてきたい、いきなりキスしてきたりします。いきなりってところかな。鈴木先生は長編を書き続けていらっしゃいますが、彼女に送るメールってどんな感じですか？まあ、余計だけの時はあるかな。やっぱり短いんでしょうか。まあまあ短いです。作品と彼女へのメールって別物ですか。いや、まあ別にほら、毎日会って話してるからね。話題がなきゃないで一緒にいりゃそれで楽しいしな。ちなみに私の彼は趣味で短編や小編小説を書いています。だからメールも短いんでしょうか。いや、どんなに短い小説でもその愛の言葉というのはあるからね。ではお返事楽しみにしていますね。 BGM はメローなジャズでお願いします。うまくいってるかな。先生がラジオで男の話でも何でもお便りくださいって言ったので、もう今日は本当に雑談ですけどね。いやー、しかしさ、このメールを、このお便りを最初にいただいたときに、まずやっぱりとっさに考えるのは、大丈夫か君。君大丈夫か、その男に騙されてないかっていうことを、やっぱとっさにさ、思うよね。男が不倫してるときにはさ、こううっかり間違えて、送信間違いしてとんでもない事故を起こさないように、甘い言葉をメールで送らないようにっていうことは心がけます。心がけましたな。なんだそれって、なんだいかにも身に経験のあるようなこと。いや、経験あるからさ。
愛してるよっていう時にやっぱりとにかく名前、その彼氏ちゃんと名前で呼びかけてるか、名前で甘い言葉を呼びかけてるとご送信した時にやべえから、不倫してる時はさ、そういうことがあるので相手の名前も書かないようにとかさ、そういうことは思うよね。で、君大丈夫、このそのいくつぐらいの彼なんだろうね。ここら辺のところはさ、結構年齢によって大きく違うからねっていうことはあります。いや、やっぱさ、やっぱりね、若いと不器用っていうことはあります。これ難しいけどね、あんまりこなれてるとさ、そのやっぱりさ、こなれてない男はじゃない、こなれてなくてこうやっぱこうなんとなく扱いに慣れてる男がいいっていう場合には、それ他でもやってる可能性も十分あるからね。で、まああとはそうだな、このこの彼一応豆は豆だな。でもね、一応とりあえず送らなきゃ、毎日なんか送らなきゃと思ってるみたいなのでね。たださ、こいつ読み返してみるとさ、この今日は何々があった、今日がこれこれということがあったっていう、自分の話しかしてないのと、デートしててもいきなりキスしてくるって、いやだからさ、こういきなりってことはお互いに盛り上がってることって気がついてないんだからさ、この彼さ、自分のことしか興味ないんじゃないかってやっぱ思うよね。本当にさ、考え方が親父だよな。今日は調子どうとかさ、ねえ、あ、今日、あ、髪切ったとかさ、ねえ、こう一緒にご飯食べててもさ、あ、これどう、あ、こう美味しいよね、どうっていうふうにさ、聞くのって大事だったりするからね。ま、ちなみに、そう、彼は趣味で小説を書いてるらしいんだけど、やっぱさ、まあその小説は読まない方がいいかもしれない。あのね、作品、自分の経験から言うと、作品と彼女への愛の言葉って結構リンクするので、するんだよ。そう、やっぱりさ、作品の中でその綺麗だよとか愛してるよとかって言えなかったらさ、てかね、人に向かって言えないんだったらさ、作品の中でも言えないので、っていうことはあるよね。で、だから何が言いたいんだって、ただまああれだよね、あのこういう心遣いとか気遣いとかっていうのは教育する部分ってすごく大きいです。だからこの押喜一郎さん、君がやっぱこの男を育てるっていうのも一つの手かも。とりあえずまだいろいろ手はついてないので、いろいろ教育しなきゃいけないんだけどね。で、あともう一つは、もっと私をちゃんと見てっていうことはあるんだけど、ね、結構まあ、いくつぐらいなんだろうな、20代、30代ではもう大丈夫だな、20代だともう自分のことしか考えてないっていうか、自分以外のことに興味がないやつって普通にいるので、だからこう、もっと私をちゃんと見てっていうのが意外と難しいかもしれないけれど、こう、
あれだね、三つの言葉、三つの魔法の言葉ってよく言うんだけど、愛してるよ、綺麗だよ、ありがとう。この三つをちゃんとね、一日一度は言わせるように心がけてくださいな。それメールで十分だからさ、面と向かってしゃべ言うのが難しいんだったら、その三つの言葉を、三つの言葉を必ず、その、いいんだ、心こもってなくても、こっぱずかしくても。で、その、押羽喜一郎さん、あなたからも言うんだよ。愛してるよ、ありがとう。それから、男性に向かって言う場合には、その、綺麗っていうよりも、あなたがいてくれてよかったって、この三つの言葉を言うと、あの、簡単に転がるからね。もう、手のひらで転がせるから。そうやって男を操ることを覚えることが大事です。まあ小説の話になってしまうとあれなんだけど、やっぱね、その小説を書くことっていうのは、目に見えない相手に対しての目に見えない読者に対するラブレターでもあるので、やっぱりさ、目に見えてる相手に愛の言葉がささやけないと、作品で愛をささやかせるのってのは難しいことは難しい。まあ別に彼はほら小説家になるつもりではなさそうなのでね、まあいいんだけどさ、まあ大事よね。押羽喜一郎さん、おいくつなのかな、ちょっとわからないけれど、世の中には男いくらでもいるからね、カスな男を掴むんじゃないよ、ね、でカスな男を掴むために、当たりの男を掴むためには、カスな男といっぱいちょっと付き合ってみて、そうすると男の味が分かるので、よしよしが分かるようになってくると、いい男って見つかってくるからね。いい男というのは世の中に転がってない。そこそこのやつを見つけて子育てる人もいれば、何の話をしてるんだろうかね。ねえ、バカだよね。もうこれ、いやー、ほんと、まあ、こういう話大好き。このところちょっとそういう小説の絡みの、絡んだ話ばっかりだったからね。とにかくラジオネーム押羽喜一郎さん、やっぱあれがこういう話、ありがとうございました。この番組のお便り、ご質問を募集しています。 Google フォームで匿名ボックスを用意しました。概要欄からアクセスしてください。その時にラジオネームを書き添えてくださると嬉しいです。鈴木喜一郎小説講座では随時受講生を募集しています。リモート対応で世界中どこにいても受講できます。江戸川乱歩賞や横溝正史賞、横領者新人賞など圧倒的プロデビュー実績を誇っています。受講申し込みは概要欄からアクセスしてください。この番組は YouTube をキーステーションに、サウンドクラウド、Apple Podcast、Google Podcast、Spotify、Amazon Audible などのポッドキャストプラットフォームでも配信しています。というところで、今日の鈴木喜一郎作家ラジオ、そんなところで、ではではでは。